どうも、高井です。予約してた本のキャンセル、出版取り消しで、私自身本の予約とか注文を月末にやってたりするんですけど、去年までは5冊とか6冊、そのぐらいの冊数を月末に予約とか注文して買ってたんですね。今年になってからコロナの影響がここまで来るとはって思っていたりするんですけど、今年2冊か3冊なんですよね。で、多くて4冊くらいな感じの本の購買数だったりするんですけど、その購買数を月末に注文したり予約したりする。それでどういうことか、今年に限って予約した本が出版取り消しですみたいな感じで、急遽出版しなくなるみたいなことが出てきました。もしくは予約してた本が先延ばしされるみたいな、嘘でしょみたいな感じで、届いてからアウトプットするまでっていうのはやっぱり時間かかっちゃうから、もう買う本の月の冊数が減っただけじゃなくって、当然リサーチもするんですよ。じゃあ他の本探したらいいやんってなるからね。ただね、なかなか見つからないね。なかなか見つからないから、結構お高い本の部類から前は選んでたんだけど、最近は安い文庫本を見てるんです。で、ようやく文庫本に手を出し始めたってところではあるんです。なので今後は、安めの本もちょっと博打打つ感じになっちゃうんですけどね。選んで読んでアウトプットしていこうと思うんで、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録者が1人増えるだけでも助かります。登録お願いします。それでは。